にちは。大学生をしながら編み物作家をしているチーズです。今日は完成品の紹介と最近気になっている毛糸について紹介しようと思います。ではまず最初に完成品の紹介をします。今回完成した作品はこちらです。ちょっと色が派手だから何作ったか全然わかんないかもしれないんですが、カーディガンです。これは英語の編み方動画を YouTube で見つけて、それを参考にして自分のサイズで作りました。明るい色のお洋服と合わせて使いたかったので、色はちょっと見ての通り暗めの青と、それから銀色の糸と、それから白い毛糸を使用しました。使った毛糸は、メインの毛糸はセリアの流れ星カラーナンバーが2番と、それから白い毛糸、細い毛糸は和紙とポリエステルの工業紙です。工業紙はどれくらい使ったかちょっとわからないんですが、セリアの流れ星は7玉使いました。7玉目はほとんど使わずに終わったので、まだ手元に少し残っている状態です。暖かくなってきて、そろそろサマーウェアが欲しいなと思って、今回は半袖のカーディガンを作ってみました。完成はしたものの、ちょっと袖がちょっともうちょっと欲しいなって感じで、ちょっと納得がいってなくてまだ改善の余地がありそうだなと思っています。このカーディガンの編み方はとっても簡単だったので、また別の毛糸で再チャレンジしたいと思います。ちょっとね、うまくいかなかったっていうか、糸処理する前にちょっと袖通してみた方が良かったなって思います。今回初めて英語の編み方動画を参考にして編んでみたんですが、初めてではない、ウェアを作ったのが初めてなんですが、かぎ針編みを私は4年ほどやっているんですが、そんな私でも初めて知る技法がこのカーディガンの編み方動画の中に何個かあって、それがとっても興味深くて面白かったです。また英語の編み方動画を見て他の作品とかも作ってみたいと思います。今回はセリアの毛糸、普通の毛糸と工業紙を引き揃えて編んでみたんですが、その市販の糸と、例えば私のように工業紙、細い工業紙とかを組み合わせて編むことで、完全オリジナルとまではいかなくてもかなり個性を引き出すことができるということを、今回このカーディガンを作って分かったので、これからも毛糸を何本か引き揃えて作品を作ってみたいなと思いました。工業紙も手に入りやすいものだと、ダイソーに売っているものがあって、なんか歴史の教科書とかに出てきそうな巻物風の巻かれた毛糸なんですけど、それもすごく使いやすいので、よければダイソーで探してみてください。ちなみに私は販売用にも工業紙を使うので、ネットで大量購入してここにたくさんあります。じゃあ完成品の紹介でした。で、次気になっている毛糸に行く前にちょっとだけ紹介なんですが、今編みかけているものです。どっちかな、こっちだ。ちょっとくるくるしてて、どっちがどっち表か裏かわからないんですけど、これは母の日のプレゼントにしようと思ってる、なんて言うんだろう、ショールじゃないしストールかな、首に巻くように使ってもらおうかなって思ってるものです。で、これ模様がこんな感じになってて、この模様を
どうやって出したかっていうと、実はチャット GPT に何て言ったかな、14目程度で作れる透かし編みのパターンを教えてくださいっていうことをチャット GPT に話したところ、これとはちょっと違う編み方を教えてくれたんですけど、それを元にして私が再度考案した編み方になっています。ちょっとね、他のパターンでは見たことない模様が出てすごく楽しいので、今週中に完成させて、来週ちょっと実家に行く予定なので、その時に母の日のプレゼントということで母にあげられるように頑張って作ろうと思います。じゃあ続いて最近気になっている毛糸についてお話ししようと思います。今回紹介したいのが4種類あります。じゃあまず1つ目は皆さん知ってるかもしれないんですが、オパールのコットンコンのソックヤンです。で、夏に向けてさっぱりした触り心地のものが欲しいなと思ってて、でコットンコンの毛糸って、オパールの毛糸って色味がすごく爽やかで、なんか夏らしいっていう感じなのでちょっと狙ってます。サイトで最近いろいろコットンコンの毛糸を見ているのですが、どれも可愛くて、で単色もあるじゃないですか。だから種類が多くて迷ってます。で特に気になっているのはレモネードというイエローに水色と緑が混ざっている毛糸と、ブルームーンストーンという水色と白の中にいろいろなスペックルが入っている毛糸です。どちらも爽やかな色合いで、見ているだけで涼しくなるような感じがして、まだ買ってもいないのに手編みの靴下を早く履きたいなと思ってしまいます。オパール毛糸は種類が本当に多くて、以前催事に行った時も迷ってしまって、で会場に1時間以上居座ってしまうくらい、買うものを決めずに行ってしまうと本当にそれくらい居座ってしまうので、私の中ではその実店舗で何も考えずに買うのが向いていない毛糸だなと思っていて、でまずは今回みたいに目星をつけてからネットか実店舗で購入したいと思います。ちなみに今私の手元にあるオパール毛糸はサーカスとランデブとサプライズの赤系のものと、それからゴッホの夜のカフェテラスです。たくさん持っているのに、実は夏用のソックヤンを一つも持っていなかったので、今年こそは欲しいなって思ってます。そしてたくさん靴下を編みたいと思います。じゃあ次、2つ目に紹介するのはニッティングバードさんの1518です。1518は青森の鈴まりさんに行った時に初めて見て一目惚れした毛糸です。今でもその時のことをよく覚えてます。でその当時はまだ棒針編み自体したことがなくて、本当は鈴まりさんに行った時に1518を購入しようと思っていたのですが、毛糸のタグに靴下専用毛糸と書かれていて、それを見て少し緊張してしまって購入できませんでした。靴下以前に棒針編みがまだできなかったので、買ってもどうしたらいいんだろうと思ってしまって、その時は勇気が出ず購入できませんでした。今なら絶対買うんですけど、どうしても靴下専用って書かれているタグを見てしまうと、その専用っていう文字にとらわれてしまって、靴下以外編んじゃいけないんだとか、編んだら捕まるかもとかちょっと考えてしまっていました。で実際のところ靴下以外をその1518で編んだとしても
誰も怒らないと思いますし、そもそも気にしないと思うんですよね。私も今もし知り合いとか友達とかが靴下専用の毛糸で靴下以外のものを編んでいたとしても、まあ何とも思わないですし、逆にタグに書かれていることにとらわれずに自由に作品を作れることはすごいことだなと思います。去年の私には絶対できていなかったことだと思うし、正直今もできないと思います。でも一期一会って本当に素敵で、動画や写真でよく見るのですが、本当に同じものが一つもなくて、で一つ一つ可愛くて個性的で、見るのも楽しい毛糸だなと思います。次鈴まりさんに行くときは絶対に一期一会を購入したいです。それくらい今更な感じで、私の中では一期一会が流行っています。じゃあ3つ目です。3つ目は手染め作家さんの染めた手染め毛糸です。で、誰が染めたどんな毛糸かはまだ自分の中では定まってなくて、というのも私は今年から染色の勉強を開始して、糸が染まる原理とか染めるための下準備の方法、あとは色のイメージとか独学で勉強しながら先生の下で実践をしています。教室での実践では自分で調べきれなかったことや、あとは詳しく知りたいことを積極的に先生に聞いて日々勉強しています。そんな中で、そういえば自分が染めた毛糸は持っているけど、作家さんが染めた毛糸を購入したことがないなと思って、最近はインスタグラムで手染め毛糸を調べたり、 YouTube でいろいろな方の編み物ラジオを聞いて、その中に出てくる手染め毛糸の紹介を聞いたりして、いろいろな作家さんのサイトを見たりしています。でもなかなかこれ絶対欲しいって思える手染め毛糸にまだ出会えなくて、いっそのこと自分で染めた方が早いのかなとか思ってしまうこともあるんですが、まあ一度は作家さんの染めた素敵な毛糸を購入してみたいなって思ってます。手染め作家さんの知識っていうか、どんな方がどんな毛糸を染めているのかっていう情報があんまり私の中にはないので、もしおすすめの作家さんやその手染め毛糸があれば教えてほしいです。で、今のところ絶対欲しいとまではいかないんですけど、一番気になっているのはアトリエヤーンさんっていう方の桜染めの毛糸です。見ればわかるんですけど、とっても素敵なピンク色の毛糸で可愛いんですが、値段は全然可愛くなかったです。でも桜染めってだけでとても価値があると思いますし、欲しいって思ってるニッターさんもたくさんいるんじゃないかなって思います。私も気になっていますし、もし購入したら実際触って色の染まり具合だとか素敵なピンク色を手に取って観察したいなって妄想してます。本当にアトリエヤーンさんの桜染めの毛糸の色が素敵なので、興味のある方はよければアトリエヤーンさんの、インスタグラムとかご覧ください。4つ目はパティさんの毛糸で、ツイートという毛糸が気になってます。結構有名な毛糸だと思うので知っている方も多いかと思いますが、インスタでこの毛糸を使った作品を見るたびに私も使いたいなってずっと思ってました。どれも優しい色合いで見た目もふんわりしていて可愛いから、もうインテリアとしてお部屋に飾るのもいいのかなって思ってます
今までに見たことがない感じの毛糸で、実物をまだ一度も見たことがないんですが、それでもパピーさんのツイートという毛糸が大好きですその毛糸を使って作りたいものっていうのが明確にあるわけではないんですが、あの毛糸を見ているとなんだかコレクション欲が湧くというか欲しいっていう気持ちが出てしまう気がします。もし今後お店で見かけてしまったらすぐにカゴに入れて購入してしまうと思います。それくらい可愛かったです。では気になっている毛糸の紹介はこれで終わりです。あと最後なんですが、最後に来週のラジオの予告をしようと思います。来週は予定通り行けば私が新しく染めた毛糸についてお話ししようかなと思っています。ちょっと週末にね染めの教室があるので、それに行って順調に脱水とか乾燥とか後処理が終わったら動画で紹介しようと思います。まだ未定なので絶対に紹介しますとは言えないんですが、紹介できるように努力しますので、また見ていただけると嬉しいです。あとはまだの方はチャンネル登録して来週のラジオをお待ちいただけたらなと思います。では今日はこの辺でラジオはおしまいにしようと思います。ここまでご覧いただきありがとうございました。このチャンネルでは編み物などを作ることに関する動画を毎週土曜日に更新中です。たまにショート動画も投稿しているので、よければご覧ください。カーディガン完成おめでとうって思ってくれた方や、私の動画やチャンネルを気に入ってくれた方は、ぜひチャンネル登録と高評価で応援していただけるととっても嬉しいです。それらをしていただくことによって、よりたくさんの方へ私の動画がおすすめされる YouTube 上のシステムがあるそうなので、気に入っていただけたらぜひチャンネル登録や高評価で応援していただけると嬉しいです。今後も自分で制作した編み物作品、作った毛糸や購入した毛糸、それから道具のお話、あとは編み物作家としてのお話もたくさんしていくので、見逃したくない方もぜひチャンネル登録して次の動画をお待ちいただけたらなと思います。あと動画の中で聞いてみたいことなどありましたらお気軽にコメントしてください。インスタやツイッターの DM に送っていただいても OK です。いただいたメッセージには全て丁寧に返信させていただきます。それではまた次の動画でお会いできることを楽しみにしています。またねー。